そばっち、今週のテーマは全国の工芸品と岩手の美味しい食を発信、工芸エクスポ in 岩手&岩手のゴッドフェスタ。全国の伝統的工芸品が一堂に会し、制作体験や展示販売などが行われる工芸エクスポ in 岩手が11月3日から5日まで開催されます。工芸品だけでなく、岩手の魅力が満載の企画が盛りだくさん。さらに岩手の美味しい食べ物を味わうことができるブースも加え、県内外からの来場者をおもてなしします。岩手はもう19年ぶりの大会でございますので、ぜひ皆さんにお越しいただきたいと思います。皆さん来て驚かれるのは、岩手の伝統的工芸品の巨大オブジェ、南部鉄瓶、岩屋堂ダンスの間仕切り、それから県産漆で使った漆オブジェ、それらが特別に展示されます。それから普段使いの伝統的工芸品っていうのを知っていただきたいので、体験していただくコーナーですとか、それからあと県内で若手の作家の方たくさんいらっしゃるので、その人の作品も紹介しますので、工芸品を身近に感じていただければなというふうに思います。今回同時開催される岩手のゴッドフェスタでは、岩手の海の幸、山の幸が一堂に集結。およそ60を超える出店者が自慢のごちそう、地酒、地ビール、そしてスイーツ、お土産を取り揃えて皆さんをお迎えします。このほか、岩手の漆器の製造工程や作品を紹介する漆デイズ岩手2019では、本物の漆の木を使った漆かき体験などが行われます。岩手の卓越技能展では、職人の技能を体感するため、作品展示、制作実演や小学生向けの木工、畳などの制作体験が行われます。また南部鉄器がつなぐ岩手中国交流展、岩手世界遺産 PR ブースも設置されます。工芸エクスポ in 岩手&岩手のゴッドフェスタは11月3日からの開催です。受け継がれる伝統の技と岩手の食をたっぷりとご堪能ください。岩手ワンコ広報室、次回お楽しみに。